皆さんこんばんは。 UX530 のメガボーバンダやっていきます。スコアはかなり高めで、しかも第5にボーバンダが入っていて、お邪魔も激しいということなので、単発火力でいきます。弾き出すのピカチュウ、バイバニラで、できればアローラ球根で凍らせたいところで、メガ枠は通常のリザード X を入れてます。これはお邪魔の形上、このリザード X だと非常に対処しやすいためです。アイテムはパワーアップと手数プラス5使っていきます。早めにメガ進化をまずしたいところですが、ちょっと厳しいですね。これははじき出す、メガ進化してほしいんですけども、やけどはせずに済んだ。やけどすると凍らせられないですからね。ただ凍らせるの形もまだ作れない。まあちょっとここは我慢のしどころですね。はじき出す、リザードンを下に下げたい。弾き出す、あー次で鉄が消えてリザードンが揃えられる形ができればいいんですけどね。弾き出す、凍らせるの形はできない、できてないですね。できてないので、ちょっと次のお邪魔結構厄介なので、リザードン残しておきます。残して弾き出す、これですね。このお邪魔が非常に厄介なんですけども、リザードンで消すと割と綺麗に消えますが、球根の4マッチありますね。凍らせましょうか。凍ってくれると非常にありがたい。凍らせる、決まった。でリザードンで消して、こんな感じで上の方綺麗なんですよね。まあ、下はちょっと詰まってますけども気にせずに弾いていきましょう。4マッチがないですね。全然弾き出す、4マッチ弾き出す、弾き出す、どっちからいこうかな。上からいきますか。4マッチ弾き出す、4マッチ弾き出す、4マッチの弾き出す。氷は溶けましたね。溶けましたけど、まだお邪魔カウンターは4ありますので、ちょっと凍らせずにいきます。弾き出す、5マッチ弾き出す、まだお邪魔カウンター2ですね。弾き出す、これは倒せそうですね。弾けばいけそうですけど、弾きやす、うん、いけましたね。7手残し。今回は一発で凍ってくれましたんで、手数7残りましたけども、これ凍ってくれないと結構しんどいです。ただあのお邪魔はリザードン X で上の方は綺麗に消えますので、凍らなくてもなんとかなるかなという感じです。ノーアイテムでやった感じですと。もしもっと安全に行くのであれば、お邪魔ガードを使ってメガリザード X の代わりにライボルトなんかを入れておくと良さそうですね。はい、メガボーマンダークリアでレベルアップ4個。UX530 クリアしました。 UX501 からだいぶ時間がかかりましたけれども、本当に難しいステージが多くて、ノーアイテムで何十回もやったステージもあります。この中ですと501からですと、まず510のカビゴン、これはノーアイテム私無理でした。ノーアイテムクリア報告はあったんですけれども、これは効果抜群が格闘しか取れませんので、やっぱり厳しいんですよね。おそらくこれ格闘固めでやると倒せません。
ちょっと工夫しないとダメですね、これ。それから、もう一つ。520のアノプスだったかな。ちょっと待ってください。私メモ見ます。UX の500、あ、いや、520はクリアしてるのアイテムで。525だ。525。火炎陣か。これも、私ノーアイテム無理でした。これもノーアイテムクリア報告あるんですけども、その方も50回ぐらいやってるということなので、素直にパワーアップ使っていきました。なので510と525はアイテムを使用、それ以外はノーアイテムクリアこそできてますけれども、先ほど申し上げた通り何度もやってますので、さっさと進めたい方は素直にパワーアップとかを使っていった方が時間的にもコイン的にもいいかなと思います。あえて私はノーアイテムでできる限りやるっていう目標を立ててやってるだけですので、まあやり方は人それぞれですけども、なかなかこの辺まで来るとしんどいですよ。挑戦する方は頑張ってください。では次は UX550 がボスだと思いますので、残り20しかありませんけども、ちょっとまた時間かかると思います。ノーアイテムでこだわってますので、いつになるかはちょっと分かりません。また準備でき次第アップします。ではご覧いただきましてありがとうございました。